こんにちは、表参道で美容師をしているみゆです。今回はキヌージョチャンネル、今話題の顔タイプ別おすすめアレンジを紹介していくシリーズをやっていきたいと思います。今回は子供顔タイプのおすすめアレンジを紹介していきます。顔タイプ診断とは、自分の顔の形に合ったヘアスタイルやコーディネートを知るための診断になります。目や口などの大きさの形の特徴により、全部で8つの系統に分類されます。これら8つは大きく分けて、子供顔タイプ、大人顔タイプの2つに分かれます。本日は子供顔タイプの中でもアクティブキュートの系統に近い査定スタッフの永見さんをモデルにヘアアレンジをやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。アクティブキュートは目力があって、パーツに主張があまりないのが特徴となっております。芸能人でいうと足立由美さんや新垣結衣さんなどがアクティブキュートの系統に近いと言われています。アクティブキュートタイプはふわふわっとした柔らかな質感がとっても似合うので、ふんわり感のある顔周りの動きがキュートさを強調します。実際に今回やっていくヘアアレンジは SNS とかでも流行っているくびれ巻きをやっていきたいと思います。それではやっていきましょう。今回はキヌージョさんのこのストレートアイロンを使っていきます。こちらのストレートアイロンはキヌージョ独自のシルクプレートが使用してあって、水を垂らしても蒸発しないぐらい高い水分保湿力があって、髪にとっても優しいアイロンとなっております。こちらで実際に巻いていきます。まず全体に外巻きに巻いていきたいと思います。外跳ねにするときに、外跳ねにしようってアイロンを返すのではなくて、通して少し角度をつけて通していくようなイメージでやると、カールがつきすぎず自然な外跳ねになります。なるべく外跳ねにするときは角度を上げないで、角度を下にして巻いていくことがポイントです。で、しっかり巻けたら、今度はここの顔周りの部分に少し空間をつけたいので、外巻きした上の部分を半円を描くように少し内巻きに巻いていきます。反対側も同じようにやっていきます。だいたい耳の後ろから前ぐらいを取って巻くと仕上がりがいい感じになります。次にトップの毛を上に持ち上げて、アイロンで挟んで大きな円を描くように通して、最後だけしっかり毛先をワンカールしていきます。次に前髪と顔周りを巻いていきます。前髪を巻くときはこういう小さいストレートアイロンがあるとやりやすくて便利です。横に流すように巻いていきます。顔周りも前髪とつながるように巻いていきます。反対側も同じ風に巻いていきます。これでしっかり巻けたので、最後にスタイリング剤で整えていきます。今回はバームをつけていきます。つけすぎるとベタっとしてしまうので、手にこれぐらいしっかり手になじませていきます。内側から後ろ、横、上の方っていう感じで持ち上げながら内側からつけていきます。だいたい内側に馴染んだら、髪の毛を結ぶときみたいに後ろで束ねてもらって、毛先と中間につけていきます。トップで巻いた毛先にもつけていきます。最後少し残ったのを顔周りと前髪につけていきます。ふわふわっとした印象にしたいので、顔周りにしっかりふんわり感を出して、これで完成です。めっちゃ可愛いです。とっても似合ってます。よかったです。簡単にできるので、実際によかったらやってみてください。ここで一つお知らせです。このチャンネルでは顔タイプ別おすすめアレンジ企画に出演したい方を募集しています。プロの美容師にあなたの顔タイプに合ったヘアアレンジをしてほしいという方は、概要欄からぜひご応募ください。ということで、今回は表参道で美容師をしているみゆが解説させていただきました。こちらに私のインスタのアカウントが出ているので、フォローしてくれると嬉しいです。またキヌージョ公式チャンネルでは、ヘアケア、ヘアアレンジ、髪に関するハウツーなどを紹介しております。よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。その他キヌージョ公式 SNS も出ていますので、よかったらフォローしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。